はいどうも皆さんおはようございます、こんにちは、こんばんは、リュウです。さあ本日なんですが、遊戯王マスターデュエル楽しんでいらっしゃいますでしょうか。めちゃくちゃ神ゲーなんで、このゲーム毎日やらせてもらってるんですけども、私は本当に楽しいです、これ。このゲーム、まずはコナミ様、本当にこんな神ゲーを作っていただきましてありがとうございますっていうことをお伝えしておきます。で今日はですね、マスターデュエルに関しての、要望点をユーザーの方からですね、ちょっと吸い上げさせてもらいまして、でこれをですね7個ほどご紹介していきたいなというふうに思ってます。ぜひね、コナミに届けっていう思いと、それから皆さんがどう思ったかっていうのをコメント欄で教えていただきたいなというふうに思ってますんで、よろしくお願いいたします。まず1個目なんですけれども、まず大前提としてこのゲーム神ゲーなんでマジで楽しいんですけど、いくつかねやっぱねんっていうところあるんですよ。まずですね、デッキレシピ共有しづらい、このデッキを作ったこのデッキをアップロードすることとかはできないですよね。公開デッキ検索ってニューロンとかからこう引っ張ってくるっていうことはもちろんできるんですけど、このマスターデュエルで作ったデッキをアップロードするっていうことはこれできないんですよ。これがねちょっと惜しいですね。ニューロンからマスターデュエルのデッキコピーはできるんだけど、マスターからニューロンにはアップロードできないっていう。しかもニューロンでデッキを検索しようと思っても、ここはカード名とかで入力するか、またはこのカテゴリーとタグで検索するしかないんですよ。ここがちょっと残念ですね。ここだけね紐付けられるとなんかとてもね便利になるんじゃないかなと思うんで、ぜひねコナミさんご一行いただけると嬉しいです。課金足りなかったら課金するんで言ってください。2つ目、デッキ枠が20個では足りない件。これ一応デッキ枠20個はあるんですけど、これ僕だけだったらごめんなさい僕だけだったらごめんなさい。デッキ枠20個だと全然足んないんですよ、全然足んないですよ。ちなみにデュエルリンクスはマスターズエルのカードプールの半分くらいしかないのに、デッキ枠はなんか10倍から20倍くらいあると思うんですよ。なんか20個しかないのちょっとおかしいなって思ってて、デッキ枠もちろんね、そんなにデッキ作んねえよっていう人もいるかもしれませんけど、これからどんどんこのゲームを遊んでいった場合、そのカードプールも増えていってデッキっていっぱい作っていくと思うんですよね。多分ねどっかでおそらくこの20個デッキ枠20個が足りなくなるシーンは来ると思います。はい、なのでできればですね、デッキ枠をもちろん増やすか、サーバーのその負荷みたいな話もあるかもしれないんで、課金足りなかったら言ってください、課金するんでね、でデッキ枠の20個っていうのがちょっと難しかったら、そのさっき言ったデッキをニューロンの方にアップロードして、でいつでも引き出せるような状態になれば一番嬉しいなと思ってます。3つ目、シークレットパックの中身ミルネー問題。これ例えば、ビッチガートクリエーションっていうカードが欲しくて入手方法を見た時に、このパックが、現在未開放ですよってなってるんですけど、これ内容を見れないのおかしくないですかこれ見れた方が課金意欲ちょっと上がるかなと思うんですけど、どうですかね。これ見れなくする必要あるんでしょうか。これどれがどのパックに入ってるかっていうのを一応入手方法は見れるんですけど、このパックに何が入ってるかっていうのは別の攻略サイトとか行かないと見れないんですよ。これここから見れるようになんかした方がいいんじゃないかなって思ってて、これで中のカード見て、でそれでなんか作るカード SR 以上のカード作ってからシークレットパック開放して、そのこのパックを剥くっていう選択肢が取れると思うんで、これね現在未開放ですで1ミリもそのパックが開けないっていう、この状態はねできればなくした方がいいんじゃないかなと個人的には思っておりますし、そういう意見が出ておりました。4つ目、ルームからデッキが編集できない問題。デッキ編集が結構ねこのゲーム難しくて、その例えばこのルームに入ってる時ね、これ一応、デッキを変えることはできるんですよ。デッキを変えることはできるんですけども、こっからデッキ編集ができないんですよね。ちなみにソロモードは一応デッキ編集ができるんですよ。この辺はちょっとなんかサーバーのなんか問題なのかどうなのかちょっと分かんないんですけど、こっから編集できたら一番ありがたいなっていうふうに思いますし、そういうユーザーの方からの意見がありました。それからもしできなかったとしたら、その一撃でホームに戻るボタンをちょっと追加してくれると、これのホームに戻るボタンがそのなんかここのなんか矢印をなんかめっちゃ押すっていうこの状態なんですよ。だからここ一発でなんかホームに戻るみたいなボタンがなんかどっか右上か左上かなんかにあったら、なんかいきなりペッて戻って、でデッキ編集のところでデッキペッて押せるような気がするんで、このボタンはねなんかつけていただけるととても嬉しいなというふうに思ってます。5つ目、カジュアル対戦機能が欲しい。
これはねかなりあのいろんな方が言ってらっしゃって、あのツイッターでこの間星野さん、あのジャック・アトラス役の星野さんがなんかツイッターでつぶやいてらっしゃって、確かにって思ったんですけど、今現状どういう対戦機能があるかっていうと、マスターデュエル、まあ、ランク戦があって、でフリー対戦があって、でまあイベントデュエル、まあ、レギュレーション戦みたいなやつが、まあ、あると思うんですけど、カジュアルデッキを持ち寄って対戦する場所マジでないんですよ。まあ、一応フリー対戦っていうかフリーデュエルっていうこのルーム戦がその機能なのかもしれないんですけども、あのね結局ねデュエルリンクスもそうだったんですけど、フリー対戦をやろうと思ってルーム戦開いてもね人来ないんですよね。人集めるの結構大変なんですよ、ルーム戦って。まあその固定のな友達とかコミュニティがある人はいいですけど、やっぱりねルーム戦をパッて開いて人がババって集まってくるかって言われたらそうでもなくて、やっぱねこの下にねこの辺にねカジュアル対戦機能が欲しいんですよ。いつでもボタンをポチッと押したら誰とでもカジュアル対戦ができる。まあもちろんそこに環境デッキをなんか持ち込んでなんかボコボコにしてくるような人もいるかもしれないですけど、そういう人だけじゃないと思ってて、カジュアル対戦機能をつけることによってそのなんか自分の好きなデッキで戦う場所がここみたいな、そういうなんか風潮が、まあ、ある程度できるとは思うんですよね。でやっぱりマスターデュエルって遊んでる人はガチ層だけじゃなくてエンジョイ層っていうのもたくさんいるわけですよ。最近とかはね VTuber の方、有名なね VTuber の方とかも、まあ、そのマスターデュエルの対戦をやってくださっていたりするわけですよ。なんなら初心者もたくさんいますよね。復帰勢の方とかもいらっしゃ、いっぱいいらっしゃいますよね。だからガチ対戦だけが遊戯王なわけじゃなくて、結構カジュアル対戦も需要はあるわけですよ。遊戯王っていろんな層がいますから、ガチ層もいればエンジョイ層もいればそのファン層もいればなんかいろんな人がいるんで、カジュアル対戦ってものすごく需要は高いと僕は思っていて、なんでここの、ね、下にねカジュアル対戦機能が実装されるととても嬉しいなと、まあ、このゲームがもっとその息長く続いていくんじゃないかなと個人的には思ってるんですよね。もちろんコナミさんの意向は分かってるつもりですし、まあ、e スポーツ化していきたいみたいなこのゲームをっていうのは分かるんですけど、カジュアル対戦でその初心者とか復帰勢とかをそうこのゲームに熱中させるっていう意味でカジュアル対戦はあった方が僕はいいと思ってます。はい、まあ、皆さんがどう思うかちょっと分かんないですけども、なので、まあ、結論カジュアル対戦機能をちょっと作っていただけませんかっていう、まあ、開発者費とかねなんかそのいろいろサーバーの負荷とかでいろいろ難しいっていうのもあるかもしれませんけど、ぜひちょっとご一行いただけると嬉しいです。6つ目、レガシーさんやイベントさんのカードでもさすがに4枚目以降は砕きたい。これはね気持ちすげえわかるな。例えばこういうデーモンの超越みたいなね6枚あるんですけどこれ砕けないんですよ。これなんでかっていうと入手方法がこのレガシーパックとエクシーズリワードっていうこのパックなんで、このパックさんのカードって砕くことができないんですよね、超過しても。でこのゲームのいいところはやっぱりその超過した分砕けるっていう、で砕いて新しいカードを生成できるっていうところだと思うので、ちょできればですね、まあ、このレガシーさんとかのカードでも4枚目以降はポイント少なくてもいいから砕けるようにしていただけると、まあ、ユーザーからはとても嬉しいかなって思ってます。7つ目、アクセサリー少なすぎ問題。これね今現状プロテクターだとこのくらいしか、まあ、全部解放してないかもしれないですけどこれくらいしか僕ないですし、デュエルフィールドとかもなんかこんなコンクラしかないんですよね。まあこれからねなんか増えていくとは思うんですけど、もうちょっと課金するんでこういう要素にはもうゴリゴリ課金するんで、ぜひね開発していただいて追加していただけると嬉しいですね。まあ最近これが追加されたりとかしてますけど、なんかもっとなんか種類いっぱいあったら楽しいと思うし、その個性みたいなのも出せると思うんですよ。やっぱねランク戦とかしかないとデッキに個性出すの結構大変なんで、個性を出すとしたらそのプロテクターとかあとこのメイト代とか、まあ、こういうところで個性出していくしかないんじゃないかなと思ってるんですよね。なんでちょっとこの辺はほんと課金するんで、めっちゃ課金するんで、ぜひね開発していただけるととっても嬉しいです。はい、以上です。いかがでしたでしょうか。ぜひね皆さんもねこんな風な機能があったら嬉しいなみたいな機能があったらぜひねコナミさんにちょっとお伝えしていく所存でございますので、ぜひ、マサデル研究所にご加入をいただいて、ご意見をいただくか、またはこの動画にコメントいただけると嬉しいです。それではまた次の動画でお会いしましょう。じゃあね、もう一回言うけどこのゲームは神ゲーだから。